ABCD の4つの箱があって、各箱に赤、白、青、黄色、黒の玉のいずれかを入れるものとする。ただしどの色の玉もたくさん十分にあり、赤と白は少なくとも1個ずつ箱の中に入れるものとする。なお箱は区別し、同じ色の玉は区別をしないものとします。でこの時に玉の入れ方は何通りあるかっていうのを考えてみました。さあほんなら何なのかっていうと、ちょっと冷静に考えようか。ちょっとさ図に起こしてみましょう。はい、でここに玉を入れればいいよっていうのね。そうすると例えば1番の箱に何の玉を入れますかっていうふうに言われると、白を入れるのか黒を入れるのか青を入れるのか赤を入れるのか、すみません黄色がないので緑色を使って表現します。はい、でこの中から好きなものどれか選ぶじゃんっていうふうに考えてるんだよね、解答1の人っていうのは。 OK、そうするとどの玉入れるっていうふうに言うんやから、5個の中から好きなもの1個選ぶよっていうのをやってるかなっていうふうに思ってくれればいい。2つ目の箱にもまた玉はいっぱいあるんだから、どの色入れようかなっていうのを1個選べばいいじゃんっていうふうにするんだと思います。3つ目の箱にもどの色選ぼうかなっていうふうに好きなもの入れればいいし、4つ目の箱にもどの色選ぼうかなって好きなことやればいいんだよっていうふうに言うんだよな。そうするととりあえず4つの箱になんか玉いっぱいあるから適当に入れてね、どんな組み合わせできるかなっていうふうに言われたら、確かに5の4乗通りでまあ話は通るよなって思っててくれるんだな。ただし赤玉が0個のものを除外するぞっていうふうに言ってます。赤玉0個ってどうやって除外してるのかなっていうと、こうやって除外してるよね。1、2、3、4、ちょっと小さめに4枠作りますが、ここの中に玉を入れてくださいっていうふうに言われた場合に、白玉と黒玉と赤は使いませんっていう縛りをつけちゃえばいいので、青玉と緑玉っていうこんだけの玉用意して、はい、好きなの1個入れていいよっていうのをやろうとしてるんだよな。はい、そうすると 4C1× この連続攻撃4回やることになるよなっていうのも理解してくれるかな。4C1×4C1×4C1 すなわち4の4乗通り、これが赤玉を使いませんっていうパターンかっていうふうに言うので、これは条件からカットしてやればいいんだと、余事象だよねっていうふうに考えればいいんだよね。ちょっとだいぶごまかしますけど、左と同様にイコール4の4乗通りいるよねと。よって該当事象5の4乗通りから4の4乗通りの赤がいませんのパターンと白がいませんよのパターンを聞きましたっていう風にやったんだねっていうことを、ここまでゆっくり頭の中に皆さん落とし込んでてくれればいいです。はい、この回答は誤答ですか正解ですか？ダメだよねこれ。これダメだよね。もうダメだっていうのになんかちょっと気づいたような気がしたっていう人手を挙げてみ。これなんかダメだよなってダメなんだけど、じゃあ具体的に何がダメなんやろっていうと、ここにダメがあるんだよなっていう5の4乗っていうふうに言われているこの集合、まあ適当にね集合 A とかいうふうに置いておきます。名前つけるのめんどくさいので、なんか5の4乗通りおるんだよねっていうふうに言ってる中から赤く書いてね、赤玉0個ですっていう集合を撤去しましたよっていうふうに言うんだな。でそれから白玉0個のパターンも撤去するよっていうふうにして撤去しちゃったんだよね。どういうことかっていうと、赤玉が入ってないからお前ら帰れっていうふうに言ったやつと、白玉が入ってないからお前ら帰れっていうふうに言ったやつの中には重複部分がおるんだよな。こうやっておるんだよな、おるんだよな、おるんだよな。赤玉が0個かつ白玉も0個っていう集合をどうやら2度引いてる。上でいう集合のこの部分を、2度引いている。だからどうしたらいいのかっていうと、この赤玉0かつ白玉0っていうのは
ほんなら一体何パターンあるのっていうことっていうのは考えようとすると意外と難しいことじゃありません、ね、赤玉も白玉もごめん白使わないでな、赤玉も白玉も使いませんっていうふうに言うなら、今回カラーが黒、青、黄色っていうふうに言うから、この3玉やったらどんな風に好きなように配置してくれていいよっていうふうに言うんだよね。 OK。 だからこの玉入れてくださいっていう3通り3進1、同じことを2枠3枠4枠にもやるから、ここで3の4乗通りっていうのを言うぞ。この113に引きすぎた3の4乗っていうのをすいませんでしたって返金してやってください。113たす81イコール194、はいどんどん、これが正解じゃんっていうふうに言うんです。だからもしこれが正解だよっていうこと分かれば、次の回の2番っていうの見てみて、300ってどんだけ多いねんっていうふうになってるんだよな。違う。でもさ、回の2番で何がどうダメなのっていうことのダメ出しを教える必要があるんだね。その理由を述べよっていうふうに言うから。 OK？ ダメなのは分かるけどなんでっていうことを一緒に突き詰めて考えに行こうか。